でしょ。いやいやいや長屋発信だからね、今回はね。いや、そうなんですけど、僕はもう篠原さんとテニスの話するのが、まあ、好きだったんで、それをこう、なんか映像に残せたらいいかなと思って。はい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 。で、飲み会は、いいか。エイトも飲みながらとかね、コートでね、立ち話してとかね。合宿の宿舎の行き帰りの、歩きの時間とかね。やったね。そういう話を、まあ、コアなファン向けにできたら、ちょっと面白いんじゃないかなと思って。したら、こう話が広がって、大きくなって、こういうスタッフが出てくるなんて、ちょっと緊張してる感じ。緊張しますね。本当は、なんか飲みながら話そう。こうやりたいんですよ。じゃあちょっと YouTube 出せます出せるじゃないですか、みたいなこと言って。そうスマホで撮りながらとか、Zoom で、Zoom やってるのを録画してとかっていう、勝手にやるイメージだったんだけどね。そこにね、おまみちゃんが買ってくれて、荒川さんも買ってくれて、こんな大勢のメンバーで、プレイヤーで会社まで関わって。長いだから、長いです。なんか、作りましょうよ。長いです、長瀬のチャンネル。長瀬のタイタンじゃない。長瀬のタイタン。長瀬のチャンネル。一応、まあ、長瀬の戦いっていうのが、まあ、一応タイトルにつくんで、まあ、二人の、まあ、今までの戦いを振り返るっていうような、まあ、ところに話をの沿っていってもらえれば。はいはい。皆さんこんにちは。こんにちは。せーの、皆さんこんにちは。2人で。せーの、皆さんこんにちは。長井です。篠原です。長篠です。ということで、今回から、まあ、何回かなるかわからないんですけども、我々の戦い、今まで一緒に戦ってきた話や、育ってきた生い立ちも含めて、お互いにこう考えていることを、疑問に思っていることを話をしていってみたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。この企画はですね、なんでこの2人で話すことになったかというとね、長江君が昔から合宿の時いろいろテニスの話、本当に細かい話をよくやったりとか、技術の話もそうだし、メンタルの話もそうだし、練習の話もそうだし、やったんですけども、改めて長井くんから、まあ、私の今まで考えたことだとか練習への取り組み方とかっていうのを聞いてみたいというところ で私もぜひこうそれを振り返ってみたいなというところで、まあ、それをやっていくにあたって、もしかしたら見てる人たちにも何かこう気づきになるというか、何かのきっかけになるかもしれないので、こうやって映像に残してちょっと世の中にも出してみようかと形になりました。まあ、何もきっかけはないかもしれない。雑談をするだけなので、ないかもしれませんけども、見て何かそんなこともあれば、より意義のある、我々だけではなくて、いろんな人の役に立つようなことになるかなと思いますので、話をしていきたいと思います。ということで、全日本実業団が、三重県で直前に開催されて優勝しましたけども、はい、まあ、どんな気持ちでさ、すーの感じがして。どう、まあまあ、もちろん、優勝して嬉しいですとかっていうのは、ね、ありきたりな、あれだと思うんですけど、ね、さっきちょっと、まあ、さっきも話したんだけども、俺が最近興味があるのは、勝つことに、どんな意味があるかっていうこと。最初から重いですね。重いね、ちょっとね、その優勝にかけてっていう、うん、優勝して、何を得たのか。で、まあ、チームで頑張ってやること、よっしゃ、やったって言って、結果を出したっていうのは、もちろん得たものの一つだと思うんだけど、なんか、これだけのことをやって、これだけやってきた、すごいことを達成したのに、なんか自己満足で終わるのは、ちょっと違うんじゃないかな、うん、もったいないんじゃないかなっていうのと、ちょっと違うんじゃないかなっていうところ、なんか最近、ふと思って。同じ話になるんだけど、じゃあ我々も今インカレを優勝を目指しているわけなんだけども、インカレ優勝してじゃあ果たして何なんだろうっていうのをふとなんかね、本当に数日前に思いついてしまって、本
んなこともう1ヶ月後にインカレなのにこんなこと考えてるわけないだろうっていう時なんだけど思いついてしまって、今回だからちょうど長井が優勝したので、優勝からどんなことが感じられたのかなっていう、全日本実業団優勝したのは4年ぶりだったんですけど、日本リーグは今11連覇中でずっと勝ってるんですけど、実業団やっぱ優勝しなくてなくて、4年ぶり久しぶりにしてやっぱ嬉しいな、みんなで達成したっていう気持ちが強いんですけど、やっぱそれより丸中大明が手術からリハビリから復帰して、一緒にペア組ませてもらって、でそれでこう涙してね、あれ映像ね残ってたね、あれの方がやっぱ僕的には嬉しいんですよ、ね、なのでなんだろう、優勝するってことに価値があるのかどうかっていうのはもちろん優勝に価値あるんですけど、それ以上なものがやっぱスポーツにはあるのかなっていうのはすごい感じます。勝ち負け、うん、を超えるって言ったらあれだけど、勝ち負けだけではない、だから今回勝って嬉しい感じよりも、なんか丸中がそうやって、まあ、復帰して、いい戦いを見せてくれたっていうことの方が残ってますね、残ってる不思議だよね、それってさ、なんですよ、なんかさ、あるよね、だから勝つだけじゃない何かっていうものが、じゃあそれは例えばじゃあ丸中が出ました、例えばね決勝戦で負けちゃって準優勝だったとなっても、それはそれはあるわけだから、それはそれでいい、じゃあ負けてもよかったのかっていう、でもこっちの方が大きいんだったらねっていうところになると、なんか勝ち負けのその捉え方っていうかっていうのってすごく難しいなぁ、まあ多分負けるとさ、みんなそれにこう価値をつけるじゃん、負けたことの価値、うん、まあ、負けたのを反省して次に生かしてこう、うん、成長のステップにしようっていうのをつけるから、負けることには価値が出てくるんだけど、じゃあ勝った時って喜んで終わっちゃうじゃん、うん、やったーで、まあまあもちろん強いチームなんかはさ、いやこれだけじゃないと、うん、ついてきっていう風にやっていくんだろうけど、でもなってしまいがちじゃん、うん、なんかそうなると勝つことの意思っていうのはちょっと薄れてきちゃうなって思ってて、でこう自分が競技をやってたことを振り返ると、こう勝ち負けはもちろん目指してたものなんだけども、まあ、よくね、さっき言った心理学の世界ではさ、マッチポイントを取った後の表彰式をイメージするとか、優勝インタビューをイメージするとかっていうのがあるけども、そう、なんか俺も結構そういうところが今思うとね、その時はなかなかなんだけど思うとあって、でこれだけここで優勝するとなんかこういう人たちが喜んでくれて、その後にこういうなんか祝勝会があってめちゃめちゃ楽しい、そうめちゃめちゃ楽しいんだろうなみたいなところをゴールにしてたとか、当時はね、そんなことは言えないけど、例えば、負けちゃったとしても、でも、まあ、負けたのはその時は悔しいんだけど、で負けちゃっても、いやいや、なんかみんなで集まる話、飲み会の話みたいな、反省会にしようよみたいなところで、またみんなが集まって、ああだこうだ言って、なんで負けたんだとか、ああだったこうだったとか、これがどうだった、じゃあ次こうしようみたいな話になって、結構それが楽しいから、なんか負けた後もそこをゴールにしてたりとか。みたいなのがあって、まあ、そういう感覚って、感覚というか、そういう認識って結構大事なんじゃないかな。なんか勝った負けただけで終わらせてしまうには、まさきの前スポーツの話をしたけど、なんかスポーツの意義としてもったいないなっていうのを最近思っていて、僕は3年前の世界選手権、中国であったじゃないですか、2019年。で結構天皇杯も2回戦で負けて、もうメンタル的に結構病んでたんですよ。全日本社会人、その前の全日本社会人は3位だったんですけど、まあ、丸中とこう、戦術とかでうまくいってなかったので、でこうギクシャクしてて、で天皇杯もすぐ負けて、で世界選手権もミックスも負けて、まあ、シングルスも負けて、ダブルスも負けて、こうすごい沈んでたんですよ。うん、で、最後鈴木長江組んで、で優勝したんですよ。その時に2012年でドンフに僕勝った
ッターで、うん、あれぶりに僕試合で勝って泣いたんですよ。あでも結構号泣してで感動したんですよ自分で。テニスにでその後にこうみんなからこう LINE が来たりとかお祝いのメッセージ来るじゃないですか。で大体なんか優勝した時って優勝おめでとう次も頑張ってねっていうメッセージほとんどなんですけど、みんな感動しましたっていうのが多かったんですよ。だから、自分がもしその頑張った過程があってそこで得た感動っていうのは、まあ、見てくれてる人も感動するんだなと思って、なんか感動できるってこれスポーツの一つの意義なのかなと思って、なかなか何をする自分がしたことに対して感動するっていうなかなかないんかなと思って、まあ、日本代表選手とか NTT の選手とかって、まあ、もうそれ終わったから伝えられる存在なのかな。そうなんだと思うよ。だからそこまで 見えたらまたなんか違う世界が見えてくるんじゃないか。勝ち負けだけってこうなるよりはやっぱりそういう人たちがいて、まあ、そういう人たちの幸せを作り出すというか感動を作り出すみたいなところがゴールなんじゃないかなっていうのを、まあ、今のところの俺の中でのまだ浅いけど答えの一つ一つ答えの一つになってるんだよね。感動を与えてる。あだからやっぱりもう本当に日本代表とかになったら日体大もそうだし NTT もそうだし、やっぱりできるだけたくさんの人たちを巻き込んでいつれでっていうのかな、でその人たちとこうその過程を楽しむとか、まあ、悔しさとかもあったりとかなんかいろいろあると思うんだけども、そういうのを共有してで、大会に残していってで勝つことでより大きな感動をこう一緒に味わうっていう、で多分負けてもそれはあると思うんだけど、だから勝っても負けてもどっちもいいかって話になっちゃうんだけど、まあでも勝つとやっぱり、その過程がやってきた過程が証明される一つの証明になるわけだからさ、まあより大きな価値を見出すことができると思うけど、でもスポーツの価値っていうのはもともとのスポーツとソフトテニスの価値っていうのかな。で団体戦がやっぱり今大好きな、ソフトテニス独特じゃん、個人競技なのに団体戦が大好きっていうところで、ソフトテニスでこう作れる価値の一番今のところ考える大きなものなんじゃないかなっていうところ、ゴールはそこなんじゃないかっていうのはちょっと面白い、一つの面白い考え方だなと思って。まあ、篠原さんがこう試合でやって、まあ、負ける時もあるじゃないですか。そんな悔しそうじゃなかったの？いや悔しい。悔しい。なるほど。本当ですか？ベストは選べないと思って。ベストはないと思って。もうそもそも。でもその例えば勝負どころってあるじゃないですか。それはもう。人それぞれによって違うと思うんだけど、ただ本当にもうここだっていう戦いの時、国際大会の決勝とか手の決勝っていう時とか、ゲームプレーボールの1本もマッチポイントの1本も基本的な考え方は一緒、全部材料は結構いっぱいあるそうですね。ポイントもそうだし、風とかもそうだし、性格、ゲームの今までの文脈。あでもそのさっきの考えって、もう衝撃じゃないですか、羽生さんの考えって似てる。あ、そうなの。